こんにちは。こんにちは。どうも。お疲れ様です。ヨコモの三島さんです。今年はうな丼じゃなくて、サバ丼じゃなくて何でしたっけ？しまったネタ仕込んでくんの忘れた。鮭フレーク丼ですかね。商品の方がね、最近めちゃくちゃいっぱいいろいろ出てるんで、その魅力をね、三島さんにちょっと伝えてもらいたいなっていう。MD2.0。はい。前の MD の 1.0 から、結構変わっちゃったんで、ダブルデッキになったりとか、あと割と重要なフロント周りをごそっと変えてしまったんで、1.0 と正直互換性があんまりない。まあその分性能的には良くなってると思う。リア周りはね、割とギアボックスそのままだったり、フロント周りをもうちょっとやっぱりもうちょっと動かせるようなフロント周りにしたいっていうことで、結構その辺のレスポンスとか、あとはまあ赤間の調整方法とかね、スライドラックを全体をこう移動させるようにできる、スペーサーで調整できるので、なんかキャスターとか変化させた時に赤間を合わせやすくなる、まあ、玄人好みな車なんじゃないかな。結構スライドラックとフロントのショックタワーとか本当に攻めてますね。前よりもよりこう実際に走ってる人の意見が入ってるフロントがこう効くような設定になってるんじゃないか。これは前3ギアが標準だったんだけど、最初から4ギアになってます。貸したい人は4ギアみたいな。次で、分かってる人もいると思うんだけど、マスター、スーパー、ルーキーっていう3段階になってるんですけど、次はスーパークラス。スーパークラスって言っても、まあほとんどハイエンド SD スーパードリフト、SD2.0 のカラーバリエーションが出ました。もの的には最初の黒の SD2.0 と構成的には同じなんで、アルミパーツが色がついて派手になって、横物製品としては一番デフォルトのアルミパーツが多い車なんですよ SD。まあ、その分こう色がつくと派手になるなって。とにかくその今までの車に比べてリアのバルクがねアルミになってるんで、すごく特にリア周りがね色がついてこうかっちょいいですよね。ちなみにこの SD2.0 中部王座決定戦ってあったじゃないですか。あれで水槽クラスで優勝したマシンが SD2.0 なんですよ。前のね YD 系のパーツが全部使えるので、やりやすいのかなと。もう SD2.0 はパフォーマンスがいいっていう結構評判は聞きますね。ヨコモさん攻めてますよね。これは特にねサーボのリア寄り搭載とか、メインシャシもね割と細めになってるので、肉抜きもすごいですよね。やっぱり柔らかさ出すのと、割と細めにしてめでやすくする。原価低減でカーボン抜いたわけじゃないですよね。あんまり変わんないですよね。捨てちゃうんでね、抜いても。加工代の方が高いだろみたいな。逆に加工すると高くなるからね。さすがヨコモの広報は何を言っても食いついてきますね。もうすぐ行くよ。3秒。ノスログには攻めないといけない。3秒見しま。3秒持つか。じゃあ次。これがね、まあ今回の展示の本命だと思う。大本命ですよね。RD2.0 ルーキードリフトのまあ新しいバージョンですね。シャーシの一番の特徴は何と言ってもこれですよ。このじゃじゃん値段税込みになっちゃってるんであれだけども、税抜きで19,800円。19,800円。俺たちのボーナスがっていうぐらいの赤字覚悟の値段です。でもめっちゃ走りそうな予感がします。これ見て分かったのはね、このワイパーとかでもこのスノーを出す方式に変わったんで、アッカーマンがね、特にねやっぱアッカーマンはこだわってね、まあ切れ角も当然上げてるし、最初から切れるよね。ガチ切れ。それ以上に例えばサスアームのね、当たりそうなところをここのサスアームの先っちょね、これちょっと細くして、まあここがよく当たるんだけども、削って当たらないようになってる。で結構地味なんだけど、このロッドって前5ミリだったんですよ、太さが。の中に入ってるロッドなんだけど、これをわざわざコンマ5ミリ細くして 4.5 ミリになってるんですけど、それはこの切れ角を出すため。ナックルはねSD あたりからと一緒で、結構素直に動くタイプのやつだよね。トレールゼロの状態で走れるようにして、素直なステアリングと分かりやすいと思います。これもねギアケースがね後ろに下がってるんですよ。ユニバーサルの角度見てもらえると分かるんだけども、これめっちゃ前に出てますね。リアのアクセル軸に対してギアボックスが後ろに下がった方がユニバーサルが回転した時にまあグリップ感が出る。まあこれもやっぱりエキスパートの意見なんだけども、当然そのエキスパートじゃないそのルーキードライバーにもいいじゃないですか、リアのグリップが出るっていう。だからまあそれを採用された。バッテリーの位置もすごい後ろに来てね。バッテリーの位置ね本当はもっと後ろでもよかったんだけども、
やっぱりこのストレートパックが乗るっていうのああ、がね、なるほどね。初心者さんとかね、そうですね考えるとこっちいいね。でこのバッテリーホルダーは左右分割になってて、はい。まあ、取り外して内側に付け直すことでショートバッテリーが付けれるようになるってねここに内側の穴があるので、うんまあ、これを狭めて乗せればあショートサイズが乗るよ。モーターはまあ、前にも倒せますね。ギアボックスも新設計、まあ、4ギアなんだけども前の4ギアって結構上に上がっちゃってたりしたんですよ、うんそうするとここにねモーター乗せづらかったんですよね。じゃあモーターだいぶ低い位置にそうそうそう搭載できる。前はねこの高さに乗せようとすると、うんもっと前にしか乗らなかったんですだけど、まあ、なるべく後ろにしたいんだけど、あまり高く上げすぎると、うんそれも良くない。これさ、本当に軸の本当ちょっと前ぐらいだね。そうですね。でこの低さだからこれいいかも。だから直接ねうんリアタイヤに荷重がかかるので、うん。結構いいんじゃないかな。いやこれはいいと思う。すごく良さそう。であとはリアの ESC マウント標準で樹脂のキャップになってるんで、パコって取れるやつ。パコって取れる ESC の乗せる位置をうまく調整すれば、うんこのネジ4本外すと ESC ごとパカって外せるんでメンテナンスはしやすいんじゃないですか。これサスマウントも全部新設計だと思そうう新設計です、ね、前も後ろも。前は既存の物は同じだけど前より設定が広いものを使って、まあ、ショートアームにして 43.5 っていうサスマウントを使って、はい前が 39.5 だったなるほど 4mm 広げてじゃあよりクイックなレスポンスが得られる感じだね。でリアは、うんやっぱりギアボックスを後ろにするためには、うんここで避けないといけなかったのでああなるほど。だからあそれを避けもられる形状になってます。あでもこれはねみんな買った方がいいような気がぶっちゃけこれって全然走るような気がする。多分あ走っちゃうよね。これ僕の持論なんだけど樹脂のシャシってすごい簡単に走るじゃない、まあ、トラクションがかかりやすいというか、ええグリップ感がやすい、うんでもね特にセッティングできる人がうんやってスイートスポットにはまった時の気持ちよさは、うんやっぱりカーボンシャシうんでもやっぱりなんか本格的に走りを決めたいってなったら、うん僕はカーボンシャシをじゃあ次 GR86 の新しいボディです。かっこいいですね。そうこれね、結構好評で、うんちょっとパンデムのエアロなんで、うんフェンダーがちょっとカクカクしてるから、うんその辺は好みが分かれるかもしれないけども、これ1万円もんだよね。一枚も、これは結構ですよね。でこれは売れると思います。あとバッテリーかな。おお。で横もあんまりこれまでハイボルテージやってなかったんですけど、うんもっとパワーを出してみようかっていうあことで、あなるほど。まあ、ハイボルテージで前の横もの3500とうん同じサイズなんだけども、うんちょっとだけこう長さを短くしてでもまあ作り方がうんまあ最新になってるので容量が上がってん4200にあなるほど。出だしは同じぐらいでも、まあ後々でこうあまり落ちがないっていう感じがあーなるほどねその辺が多分ハイボルテージのメリットなんじゃないかな、メリットうんもうドリフトなんかはもう最高ですね。結構ピットで狭いとこ行くとマシン置く場所って大変じゃないですか。なんかこういうスタンドがあると、まあ、マシンを置いたりあとはマシンの代わりに充電器を置いてみたりね、結構ピットを効率的に使えるようになる。ありがとうございます。こんなとこです。ヨウさんどうですかこれサブ講習。